はい、タンタンです。1983年製のですね、珍しいですね、中山昇、さんの、作品ですね。あのトップコンディションも何も悪くなくですね、サイド、アンド、バックですね。あのほとんどじゃない、ノークラックのコンディションを保っております。サイドバックはローズウッドでございますね、大変綺麗なコンディションですね、はい。で、まあまあいろいろ細かい傷はね多少ありますよ、こういった部分で。ただこの辺に関してもですけど、まあ打痕となるような感じの部分っていうのはほとんどなくて、この辺にちょろっとあるぐらいかな、この辺ぐらいですね。あとこんな感じのコンディションなんですね。トップもムキッとこう出てるような感じもなくて、いい現行状態を保っております。現在の、ネックですね、ネックコンディションもやや、ね、逆反り気味になってるんですけど、張ってると多分ちょうどいい感じになってくると思うんですけどね。そんなぐらい の問題は特に引いててないなっていうのが分かると、ずれました。はい、それで、12フレット上のですね6弦が今 3.25 ぐらいですね、 3.3 とかそんぐらいですね。1弦側が、2.8 から 3.0 ぐらいの値の数値のところで、まあ、クラシックギターでしたらちょうどいいぐらいですね。いい音しますね。はい、フラメンコ仕様にピックガードがきれいについてるんですね。これもまあ一ついい点かもしれないですね。バシバシ弾けるような感じ。こっちになってます。そんな感じのギターでございますので、ぜひ探されている方もいると思いますのでね、お問い合わせいただければと思います。フレットのヘルムねほとんどなくて、ただ一回すり合わせをしてるのかなっていう感じはしますけどね、あんまりエッジが入ってたりそういった感じの形跡は見えないので、まあ 80% 残とでも言えそうな感じでございますので、ご安心して使っていただければと思います。それでは、こちらですね、1983年製の中山昇さんの作品ですね、販売したいと思いますのでよろしくお願いします。タンタンでした。バイバイ。